対局お疲れ様でした。ありがとうございました。では本局について、4点ほど聞かせてください。まずは伊藤女流三段が本局、ちょっといきなりの端攻めをされたのですが、その時の印象について、お聞かせください。最初に、全然読みにはなくて、最初に刺された時は、歩が結構こちらにもらえるのでそんなに嫌な手じゃないかと思ったんですけど、読み進めるうちにすごい嫌な手だということに気づいて、香車はあちらが手持ちの方が結構使いどころが多いので、なるほどと、嫌な手だなと思っていました。ありがとうございます。中盤戦は非常に難しい攻防になったかと思うんですけれども、はい、どのあたりで良くなったと思いましたか？本当に最後の最後で香車を成った手がギリギリ詰めろになっていたので、そこで、ようやく勝ちになったかなと思いました。ありがとうございます。ということは、じゃあ勝ちを意識したのは最後の5、7、香成のところですね。はい、ありがとうございます。本局に勝ちましてこれで1勝1敗のタイになりましたが、次戦に向けての抱負を、お願いいたします。ひとまず第3局が門番にならずに済んでほっとしています。伊藤さんもおっしゃっていましたけど、仕切り直しということで、心機一転じゃないですけど、また5月に第3局があるので、しっかり万全の状態になるように心がけて挑みたいなと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。